こんにちは、鳥犬チャンネルです。今回はフランス製のプラモデルを作ってみたのでご紹介していきたいと思います。キットのメーカーはヘレル、いえエレールっていう会社でして、フランスの読み方なんでね、あのエルメスなんかもね H 書いてエルメスって読むじゃないですか。あのそういう感じでね書かれたところで、キットの車はシトロエンワゴンというやつです。このキット出た時ね、やっと出たなこのワゴンって思いましたね。日本ではね、エブロっていう会社から出てたりするキットで、であとバンダイさんがね実はねウンチャバンでねシトロエンワゴン作ってるんですよね。ではキット作っていくところからご覧いただきたいと思います。はい、キットはねこういう風にね日本のパッケージとして違ってね、なんか靴箱開けるような感じでねこういう風に入っておりました。でね、車のノズルのとこなんかね何種類か入ってて2種類入ってるんですね。あのタイプ選べるようになってます。窓枠、フロントガラスの窓枠とかも2種類あるんです。はい、でデカールがこんな風に入ってますね。LL 車のねロゴまでゴーンと入ってるようなそんなものになります。移動販売車ですからね、だいたいシトロエンワゴン使われるケースってねなかなかね憧れちゃいますね、こういう車はね。日本のねエブロ車のも持ってるんで、またいずれ作りたいなと思ってます。でね、このキットはまあ完成した写真も冒頭で貼ってますけど、ゲームソフトでペルソナ5っていうのがあるんですけれど、その中で出てくるモルガナっていう猫が変身しちゃうんですよね、この車に。それをイメージして塗装しました。でフィギュアの方もね、藤見さんのフィギュア改造してつけたいう感じです。はい、でキットランナーこんなもんですね。日本のエブロさんに比べるとエンジンパーツが作られてますね、こちらのキットの方は。エブロさんの方はエンジンはちょっとだけ作って、まあ、あんまりこう全体的には作ってない感じなんですけれど、こちらしっかり作られてるのと、今ちょうど袋を開けてます。ドアがね、横のドアとかもねこうやって分離してこんな状態で入っております。はい、で、はい、フロントガラス左側分かりますか、これもね2種類あるんですよ。はい、ノーズのとこもね2種類あります。はい、そしてね、グレーというかシルバーのランナーでね本体できてますね。でね、海外のキットってね物によっては結構こう離型剤に乗ったままのあるんですけれど、これはそうでもなかったですね。はい、で海外のキットどのくらい作ってるんやったら私は知れてます。そんなに作ったことないです。これがかなり久しぶりっていう感じでしたね。はい、こんな感じでねいい感じじゃないですか。パーツもねえらい細かいです。結構ねお値段もねいい値段したんですけれど、はい、こんな感じで。でね、これ発売されるまでに結構ねアナウンス、発売されるよいうアナウンスはあったんですけどね、出てくるまで本当時間かかりましたね。今市場で調べても残ってる模型屋さんって少ないんじゃないですかね。まあ、設計図もねこんな感じになっててね、フランス語はやったことないんで全く読めません。はい、もう設計図の図を見ながら作ったような感じで、エンジンパーツがねこうしっかり作り込まれているのが見えなくはなるんですけれど、いいですよねこの感じがね。まあ、私のところを見に来られてる視聴者の皆さんはね、50代の方多いんで、まあ、これ見たらドクタースランプのエンディングで出た版、ウンチャ版ですね、そこを思い出す方が多いんじゃないかなとは思います。これね本当作りたかったんですよね。でどういう風に仕上げるかいうのはまあいろいろ悩んだ結果、結局ゲームキャラに落ち着いたんですけど、まあ、息子と娘がね家でプレステのゲームやってて横から見てて、ああこのカラーいいな思ったんで、まあ、猫耳つけて尻尾つけるいう風な、最終形態を目指して作っていきました。はい、それでは組み立ての方に入っていきますけれど、エンジンパーツがね、作るの結構手間取ってたんで、
まあ、そのあたりカットしながらですけどね、見ていただきたいかなとは思います。でこういうカーモデルのキットなんですけどね、私正直めちゃくちゃ久しぶりでした。25年ぐらい前かな、長谷川さんのマットビハイクル作って以来だったかもしれません。あんまりね車は触ってないんで、にわかなんでね、本気で作ってる人から見たらね、なんじゃこれはって思われるかもしれませんけどね。あとねカーモデルはね、小学生の頃なんですけど、小学校2年生ぐらいの頃かな、スポーツカーブームがございましてね、その頃に、まあ、塗装まではしませんけどね、モーターライズのいろんな車買って作った記憶はあります。サーキットの狼とかね、あとはスポーツカーでカウンタックとかポルシェとかフェラーリとか、あの辺りが流行ってたんで、あの頃にこう手でもぎながら作ったような記憶はあります。結構ねあの頃もね、こんな感じでエンジンとかこう車輪の周りとか作ってね、楽しかったなと思います。であの頃にこう何やろ、前車輪がこう右左に動くようなギミックっていうのを見てて、ああこういう風にして車なってるんやなっていう風に学んだような記憶があります。それでね、最近買ったカーモデルって言えば何があるのかと言いますと、実はゴールデンウィークあたりに芦屋、西宮の辺ですかね、あそこのガネットさんに行った時に、同友社さんから再販されておりましたトヨタクラウンの HTSL っていうのを購入しました。クジラとかって言われてるような車ですね。これ前からねなんとなく欲しかって、再販かかる余裕言われた時に欲しいな思ってて、で初めてガネットさん行ってみた時に、まあそこは洋物キット多いんですけどね、セレビの街中にこんなところに置き屋さんがあるっていうところなんですけど、まあ、そちらで、トヨタクラウンを買ってみました。またねこれもいつかどこかで作ってみたいなとは思ってます。それからですね、カーモデルの方であと積んでるものといえば、それよりちょっと前に買ったのが日産のフェアレディ、SR311 っていう富士見から出てるキットありまして、オープンカーです。でね、これもいつか作ろうかな思って買ったんですけど、でしかも改造しようと思ってて、マッハロット作れないかな思って買ったんですよね。はい、バロム1ですね、あれの車作りたいかな思って買ったんですけど、積んじゃってます。これ富士見さんなんでね、富士見さん特撮ものの、まあ、ウルトラセブンとかね、ライダーのバイクとかやってるんで、いずれやってくれないかなとも思ったりもしてるんですけれど、はい、自分で改造しても作ろうかなとか思って、購入して積んでおります。はい、まあ、いつか作りたいですね。まあ、そのまま作ってもいいキットじゃないかなと思うんですけどね。はい、富士見さんからフェアレディが出ております。動画の方はね、エンジンパーツがなんとなく形が見えてきたかと思います。エンジンパーツと前輪のところですね、このあたりがなんとなく形になっていると思います。もうね、工作のところで一番時間かかってたのは車本体はこの辺のエンジン周りだと思います。ただね、組んでしまうと見えなくなっちゃうところです。でもね、ここまで再現してるのはもうここのキットだけでしょうね。なんかね、こういうの楽しいですよね、見えなくなるけど。はい、制作途中の画像になりますが、はい、車体を組んだところとエンジンを組んだところの画像になります。こんな感じです。車体の後部のね、
窓枠は開いてなかったんで鉛筆で線描いて、でそこをくり抜いて作業をしました。はい、そしてサフを塗ったところです。猫耳もつけております。はい、そして塗装をほとんど終えて、そしてですね、フィギュアの方を何とかしようとしてたところです。フィギュアは不死身のピットクルーの方から持ってきております。フィギュアはですね、ヒートペンでね、ちまちまと改造していきました。はい、で車のね、上の方に乗っかってるあの女性のフィギュアなんですけれど、これをね、ピンクサフで塗ったところになります。なんとなくこんな感じで、知ってる人から見たらね、ちょっと顔の表情とかも違うって言われるかもしれないんですけど、はい、なんとなく作ってみたいという感じです。はい、これが主人公の男の子らしいですけどね、この辺りに作ってみました。はい、息子とかにもね、見てもらったんですけど、まだ似てないなと言われたんですけど、ちょっともう切り上げて塗装に入りました。はい、サブキャラの男の子の方もこんな感じで作っております。はい、男の子はね、グレー立ち上げでやっております。もう一人の男の子のフィギュアの方なんですけど、これを作っております。はい、ペルソナ5、詳細は私はちょっとわからないんですけどね。はい、で、下出るカラーの筆塗りで赤色でこういう風に塗っていきました。はい、ほぼベタ塗りでいってますんで、まあ、ちょっと塗るとこまでは動画に収めてませんが、こんな感じで塗っております。はい、主人公の男の子も黒メインで塗っております。ネットでね、情報を見ながら、あ、だいたいこんな感じかないう感じで塗ってみました。はい、はい、それでは、出来上がったらまた回転させて見ていただこうと思っております。